てよか立ってる、うん、まだ、今ね、ちょっと、じゃあ、ダダミを。立てまーす。あれ、参加できねえの？え、俺の部屋？うん、参加してますで、止まってる今。ああ、今ね、作る時もなんか重かったよね。よし。じゃあ何行こうかね。なんか欲しいのありますか？こうね、ナルトだっけな。ビルメ。元気してる？ちょっとこいつかな。ああ、カダカダキか。え、めっちゃいいじゃんこのクエ。誤解しねて。八つ方さんは、俺八つ方キ用のあった。あれ？八つ方キ用のもでも更新できそうな気がする。氷かこいつ。そうそう、氷で、氷だけどあれなんよ、そんなに属性が通るわけじゃないから。ああ、そう、こいつねちょっと微妙なんよね、いろいろ微妙なんよね。ね、どうしよう。ああ、これ悩むな。あ、爪か。うん。それが、こいつのさ、あれって。どうしよっかな、物理強化しよっかな、悩むな。
八つかだ。爪が属性30か。約束入れるか。普通のライトにする。無貫通にするか。うん、無敵。攻撃開始。うん、無敵。え、なんかミスラ余ったらどうしよう。何入れよう。赤いよ、でも入れるか。ロングバレル、あすげえか。八つ肩専用で破壊を入れてみよう。サイレンスター竜撃、あ、でもダメじゃん。4スロ空いてないな。2スロの方の貝の素材、それより上位の素材だったらこう代用できるようにしてくんねえかな。それあるな。あの割高というか損しても少々損してもいいから。そうね。あーでもこれこれこれやっぱチャージマスター入れよう。チャージマスター入れた方が強い気がする。チャージマスター1盛りの破壊を1にするか。これでどんくらい壊れるのか知らんけど、調子はどうだい。あれマウスが効かねえ、なんで電池切れた。いや、てかあのボタンは反応するんだけどさ、うん、視点が変わんない。つなぎ直してみた。いや、つなぎ直した今。待てる。何？いた？あれなんで？杉浦？うん。杉浦も海藤さんもつくもも出る。え？つくもも出る。つくも。やがむし。あ、そうなの。うん。てかあの探偵事務所で働き。あ、うん、あれ？いや誰だっけ、あの堀北真希の旦那さん誰だっけ？加本。ああ。加本やっけ？つかもだっけ？いや、つかもと。え、あの、なんか、堀北真希の旦那さんじゃないっけ？あの、あんちゃーんに出ちゃった人。違う。え？あんちゃーん。違う。山本浩二。あ、そう、山本浩二。旦那さんや。うん、やろ？そう。僕、あの、堀北真希の旦那やろ？そう。もう、あれ？あ、もう？もうおる、うん。で、あとあれ、玉木宏。玉木宏も一応。玉木宏ラスボスっぽいけどね。うん。山本浩二じゃないんで。前出てない。出ないね。うん。だって今回のメインのあれで敵側で出るの。山本浩二。敵側ではないのかもしれんけど、わかんない。え、なんでマウス効かねえの？変えよう。海藤さんは今入院し、できる。うん。あの玉木宏に刺されて。え？なんでさっきまで使えてたのに。待機する？あ、いや、違います。
あ、ラグ。まあいいや。あ、お飯食ってねえじゃん。よろしくね。いや、先、しばいてますわ。おーい。うん、なんだろうね。よし、もらいます。よし、終わったら再起しよう。はいよ。いやー、この八つ方のクエストいいな。よし、ありがたく俺はもらっていこう、このクエスト。出るとは限らない。いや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 、日頃の行いですよ。俺の日頃の行いがね、どれだけいいかっていうことをね、ここいらでちょっと分からせとかないと。つかたきと戦うの久しぶりだ。あ、ドドミドド、ドドミドドアシュがいる。本当だ。あ、最悪。おい、おい。ちょっと。ちょっとそれはさすがに総理させていただこう。え、なんか違うのいるって。ガチうざいんやけど、こいつ。ああ、他にもいんのか。そう、ナイスです。あ、いや、俺意識してるわ。あの、あれがまだ、マガイさんがまだ。いや、マガイさんとさっき鳴ったっぽいんだよ。え、嘘？総理状態？あ、そう。当ててみるか。うん。はい、いける。あ、多分いける。はい、うん。あ、OK。乗りこなしてたね。もう、おい、どっか行けや。お、ドーン、やば、こいつ、ほっ、ほっ、あ、こいつほんま、暑いんですけど。こいつこんなダメージしてなかったっけ。あ、むずい。もうお前こいつうぜえな、タイミングが。
朝日入れます。おあ、火入らないんですけど、痛い。死んじゃうんですけど。あ、燃えるんだ。あ、通信エラー。ほっ、でも俺はこのクエストが欲しい。絶対に殺す。手を吐くのが危ねえ、痛い。え、なんでなんでなんで、おー、危ねえ危ねえ危ねえ、死んだかまたで。あっ、あっ、ぴよったんですけど、お前ふざけんな、それガードしろや。巻き返さないと。到着。ああ、お前2回目くんのダメだって。札幌一番塩ラーメン食べたいな。逆に、ファイヤーシティスとしてそっち行っちゃえばいいか。俺のあれが生きてるんだったら。でも報酬もらってないからいける気がするけどね。なんでや。あ、ロビーがねえわ。あ、俺のロビーが死んでんのか。いや、いいよ、入ってきましょう。何してくる。ああ、おい、うどん早く助けろ俺を。おい、うどん、おい、うどん、ナイスうどん、それは許す。
痛い。あ、まずいのでは。逃がさない。こいつマジ HP 長えよなぁ。やべぇ、10分過ぎちゃった。なんでだよ。おい、うどん頼む。あぶねえ。進化思ったでわい。倒した。なんか久しぶりに戦ったら全然動きわからん。強っ。この人。ああ、これ。めんどくせえな。治った？マウス。もう今ね、やってる。よろしくね。まあでも13か。まあまあまあ、とりあえずロビー作っちゃうか。はいよ。よしよし、はいよ。うまくやれたかな。ああ、そうだ。見てみないと。もらえた。わーい。おいしい。いつでもお立ち寄りくださいね。はい、行きますか。いいよ。
太陽つけてる。うんちだ。お、6まで回るか。それか。記録にしてみよう。次こういう7までいけるのでは。これあは攻撃銃2個しかねえ。いつでも行けます。もうすぐ準備できるわ。頑張っていこう。それ。ちょっと待てー。総流始めます。そいそい。おお、下落ちるんかいそれ。やれよー。やいやいやいや。Huh?
お、アンカ来た。壊れそうなんだけどな。バレた。私のいいのままよ。ほ、危ない、危ない、ドキッとするんよな。もうこいつピクリとも動かねえ、死んだ。標的にされてるよ。はい、ね、なんだって。あ、押した。ビール？ありがとう。飲みまーす。飲みまーす。熱い。あ、死んじゃったもん。お、危ねえ。え？おー、死ぬかし。
ほぶねー、すげえ紙一重のところで、あの眉の周りで戦ってたね。よいしょ。強化できた？ああ、ね、あれが欲しかったんや。これで2でしょ。ビルドだ。いいよ。よいしょ。あ、これでいいのか。できた？いや、これで多分。うん。あとは、あれ、じゃあね。で、あと開花した血を集めればいいんだ。血か。浄血じゃなくて血？うん。この浄血は欲しいので、いや、なんでも、
俺が持ってるなんだっけ、ザザミ35分いきますか。じゃあはいよ、ザザミか、何でいこうかな。アンツーでやるか。よし、さて、またどうぞ。そう、大名はあ、で取れるとか、おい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 、なんだよこの今の強度。
え、お前もう移動すんの？行くんかーい。行くよ。まだまだこれから。潜るんかーい。段差あるからいけるかと思ったのに。熱い。ああダメか。あ、遅延行為だって。よろしくね。
んなやったよ。ちょっとトイレ。はいよ。戻り。いいよ。未読のチャットログってなんや。よいしょ。未読のチャットログ。あ、なんか未読のチャットログがありますって出ただけ。なに、まだ血でいいの？元気してる？あ、血でもいいし、なんか他に欲しいのあれば。俺、欲しいものはいっぱいあるんだけど。欲しいもんは大量にある。ハイリクエストに挑まれますか？ご分をお祈りしています。いやー、ここで連射意味でもいい気がしてきたなー。ちょっと連射意味でやっやってみよ。やってみよ。待てよ。キムタクがごとくに感化されすぎでは。いや、キムタクがごとくやりてえ。おもろそう。あ、骨か。骨がいいですか？骨でもいいですよ。いや、これでいいです。とりあえずこれでいいです。次でいいです。これはまあ結構上血は足りてるから全然骨でもいいですよ。私は。一回行って、okay. 骨で骨ってなんだっけ、どいつっけ。さて、準備できたわよ。急いで。
こう。それ。前進。また狩猟開始もらいます。凍結やられにやらないぐらいの微妙なね攻撃マジ嫌い。いいよ。それは食らうの？食らいます。その距離は食らうのね。食らいます。捕まった。死んだかも。ちょっと。あいでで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 で。うえ。ゲボ。おお、お前、お前今絶対フォーミングしたやろ。
思います。してきた俺大病君に楽だけどなんか微妙って感じがする。 あとさっきの両方貫通だったから遠くにいるとさ水吐いてさカニ歩きする攻撃あれめっちゃ多いんよね。あれマジ遅延行為だと思う。一人でやるときはもう拡散か電車でしかやんないんだけど潜るやつと水吐きながらカニ歩きするやつあれめっちゃ多くなるよな離れてると。あれマジカワセンシうざい。カワセなくはないんだけど日々鍛錬マジで遅延行為。マルチでも連射でいい気がするな。ごきげんよう。ね、骨だっけ？骨。骨って何？ドイツが楽だ。胸骨集めがてらルナゴロンでもいいっちゃいいけど。アホアシラか。アホアシラもありっちゃありだな。アホアシラか、アホアシラか、ルナゴロンか、どっちかかな、俺は。胸骨、俺基本使わないからな、今のとこ。ルナガロンかな。ルナガロンね。ルナガロンだと、ルナゴロン。ロンだと、これは30分5回死んでもいい。5回じゃない、4回死んでもいいやつなら。ああ、まあ、それでいいんだね。ルナガロンでしょ。うん。35分3回のやつか、30分で5回。じゃあこれいきますか。ルナゴロンってさ、ルナゴロン。35分のやつしかねえよ。OK。ナゴロン。ナゴロンか。
危ないんじゃ、特属属性入るとかあるんだ。なるほど。なるほど。中だけか。中だけか。中だけだと微妙ですね。だったらこっちかの。ああ、あれ使ってみてもいいのか。あん？どうせ火だろ、こいつ。火やな。こいつはガジュシュ特攻でいいのか。あ、こいつ胸骨しか出ねえのか。ああ、そっか。骨出ないのか。じゃあやめるか。じゃあ、アホ柱にするか。アホ柱にするか。アホ柱か。あとなんか持ってたかな。ラングロットラウルクススだから。ああ、俺はアホ柱の方がいいかな。じゃあそれでいい。待って。ああ、でもマルチだとどうなんだろうな。ソロのアホ柱ね、回避距離につけてね、後ろにステップしながら撃ってたら一生当たらないんで。ちょっと、まあでもいっか、これでアホ柱用のやつでいこう。急ぎます。アホ柱ソロでやるとマジイージーで好きなんだけど。イージーゲーム。特に深く考えずに後ろにステップしながら打ってたらあいつの攻撃絶対届かんねん。回避距離2はいるけど1だとたまに当たる。脳死でやってるとたまに当たる。1だと。なるほどね。マジにつけると動画見ながらやれるレベルで当たらん。スタミナはいらんか。あれどこだっけ。なんでそこに落ちるんですか。そっ。ん？いや、なんかさ、壁んとこでさ、崖の端っこで、上がれずにずーっと、スマブラで崖際の攻防みたいな状態なんですか。上がったり下がったり。あ、間違えた。お前じゃないんだよ。柱いた。いい調子。やった。それ。もらいます。行くよ。よいしょ。あ、待って、死ぬ。あっぶねえ、こいつ。ここにウチちゃんじゃん。まだまだこれから。痛い。ああ、2回目ダメなのか。
待って、それ後ろに壁あるやん。死ぬけど、あっ、危ねえ。ソロでやってる時も思うけど、豪傑やられならないんだよね。あ、なんかだから微妙に体力回復できなかったです。ここで戦いたかったのに。んでやねん。ガードしたじゃん今。あー間に合わないか。え、いいよ、全然大丈夫。死んだかもたでわい。あ、落ちた。俺が落ちたな、これ。オッケー。あー、そっぽいね。まあ、程よく削っときまーす。これで俺が落ちたってことはロイン氏があるか。うん、俺がホストになってんじゃない？ロビーのクエストリセットしよう。仕掛けてくるよ。これさ、クマシが後から入ってきたらさ、HP 増えるんかな。瀕死になってる状態からさ、入ってきたら、あの瀕死幕消えたりするんやとか。いや、それはないんじゃない。瀕死幕は維持される？そう思うけどね。痛い。危ねえんだってばよ。あ、瀕死幕ついた。今入ってる。はーい。あ、じゃあ殺す。あ、でも。あとに間に合うんじゃね？さすがに。せっかく取り集めたのに。また一からなんだね。いや、もう集めねえ。いや、まあ、もう集めなくてはいけないでしょ、さすがに。むしろ取れるやつだけ取る。むしろ俺 HP もしなくて大丈夫なのかみたいなところは。あ、おお、びっくりした。倒した。もうなんか落とされんな。手伝いに来たわよ。モンハンのサーバー重いんかね。やべえ、10コーナー骨しか手に入らない。怖いでしょ。力がみなぎる。次9月がアップデか。なんかでも松じゃなかった？松。松か。うんうん。9月末で、まあ、エスピナスアッシュは確定っぽいよね。
俺もアッシュは戦ったことあるけど、希少種戦ったことない気がする。日々鍛錬。フロンティア、ハンターランク300ぐらいまでやった気がする、ね。多分。骨何個ぐらいいる？いや、あれでも。俺も骨はいっぱいいるから、まだいるんだったら全然、何回か回ってもいい。まあ2、3回回れば。邪魔すオッチが強い。てかこれ、一つ気づいたことがあるのは、マルチだと、回避距離アップいらないな。ずっと俺を狙ってくるから必要なんであって、別に、俺を狙わないんだったらいらないってことに気づいちゃったよね、とうとう。なるほどね。ずーっと俺のこと打ってくるからいるっていうだけであって。うわー、ここそっかー、これ一個浮いてんだ、もったいねえなー。なんとかならんかなー、こう。セイラーが、あと5個か骨。オッケー。普通の骨。モンスロの。多分こいつつけれればだいぶいい感じになる。多分1スロが何個か余るから。あれ今もしかして未来あった、ここなんか未来ある気がするなぁ。放射宝珠つけるじゃん。そしたら何が足りないんだ。あー、それかー、なるほど。いや、むしろ4スローはあるのか。じゃあこうじゃね？あ、バリコーな気がしてきたわ。攻撃音、会心の弱、特に。え、ん？なんか違うか。ん？なんかもうちょい強くなりそうな気がするんだけどなぁ。だるいから豪快しらつけとくか。強いわ、なんか。当店ストックとある。え？ここが相談集？安心か。安心。スイッチ。飛び込み銃。これ最近ね、飛び込み銃熱いと思ってるの。スロイチでつく。スロイチでつく。モンスターの方向に向かって、ハリウッドダイブできるやつ。ああ、ハリウッドダイブ。これあれ熱いと思った。ジム。あ、なんかプケプケのいいの手に入ったかも。フルフルもこれいいな、熱い。よし。はい。アホ柱。ありました。飛び込み銃つけといたら、俺らが、蹂躙された、ナルハタタタタタの、うん、最終奥義？そうそう、あれ、超飛、ハリウッドダイブで真ん中に飛べばいいらしいよ。
あ、そうなんだ。うん、まあ、スロ1だから属性強化とかつけてるんだったらもう1個落としてつけた方がもう安定するらしい。確実よね。うん、うん。あとは、あの、小樽爆弾置いて、あの、ゴロゴロしながら。ゴロゴロしながら。小樽爆弾に当たってゴロゴロする。お好き。うん、うん、いいよ。寝る前の。そう。暑いで、こっち。サウナの方が涼しいと思う。うん。いった。やばいかどうかわからんけど。まあ、向こう涼しいですからね。ぜこの。足りないのか、このルートだと。お、まあ、来ないのかい。欲しいわね。肉の汗ですか。ああ、そうだ。方向ねえんだ。熱い。移動するんかい。それお願いね。気持ちを沈めて。あ、とんない。仕掛けてくれよ。仕掛けてくるわ。何を仕掛けてくるって？
やっちゃっていいわよ。はいよ。一生蜂蜜食っとけや春日よ。てめえこの野郎、覚えとれよ。ねえ。え、それナイス。ナイスです。ナイスですけど。いいよ。間違えた。これアイテムあれだと思ってた。お前ここまで来いよ。くさ。いかね。今週は俺だけ毎日出社だからな。そうな。一人だけなの、うん、いや、あのね、うん、俺のいる課に、うん、まず課長がいるじゃん。うんうん。まあ、LINE 管理職ね。うん、でその次が月課長なんだよ。はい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 。うん、まあ課長っていう役職だけど、うんうん、その管理職の権限はないわけ。でその次が課長代理でしょ。はいはいはい。でその次が自責の俺でしょ。うんうん、で、うん、課長代理とその、うん、LINE 管理職がコロって、うん、ああはいはいはい。でこの2番ナンバー2の人が、うん、濃厚接触者で出社できませんってなって、でちょうど今日がなんかその、うん、その信用取引ってあるんだけど、うん、まあ普通株って自分のお金でやるんだけど、うん、その証券会社からお金とか株を借りて売り買いする取引があるのね。はいはい、うん、わかるよ。で、うん、俺以外で、うん、その上の3人がいない、うん、その3人以外でその注文取れるのが俺しかいないのね。ああはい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 。日曜日支店長から電話来て、いやちょっと明日、うん、来週毎日出てくれって言われて。楽しそうだね。いや超辛いよ、意味わからんわ。なるほど、その分俺が明日も昼間ゲームしといてやるからよ。いいなぁ。まあでも俺もいつ転ってもおかしくないからね、今。うん、てか俺が一番怪しいんだよ。コロナ。だって、いや、その、今、一日おきの出社で、その LINE 管理職は毎日出てんのね。はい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 、はい。で、残りを、こう、うん、
A、B に分けてやってるんだけど、うんうん、いっちゃん最初その課長代理の人、うん、俺同じグループなんだよ。おお、はいはいはい。で席が2つ隣なのね。うん、でその人が最初かかって、うん、で俺のその人の右、うん、でその管理職がコロナになって、うん、俺その管理職の右隣に座ってるわけ。あ、はいはいはい。順番で言ったら俺だよなと思いながら。はあはあはあ。楽しそうだね。超楽しいよ、白目みたいな。しかもなぜか管理職の仕事まで俺に回ってくるっていう。それ僕がやるんですかと思いながらやってた。るんですよ。おかしいだろうと思って。るんですよ、それは。仕事のために生きていかない。今日その課長。から電話来てさ、うん、お前大変やなって。いやだだだ。スーパー一言やん。スーパー一言やん。お前もう管理職じゃんみたいな。いやおかしいおかしいっつって。出世コース出世コース。いや、やだよ、やりたくねえ管理職な。いいな。あ、いいな。うわ、いいな、羨ましいな。いや、あなた管理職じゃなかったっけ。いや、管理職ではない。ありがとね。あの無駄に発言力がでかいだけ。俺は無駄に発言力がでかいだけ。声の大きいマイノリティ。あ、そうだね。まあ、うん、言うなればそうかもしれんな。まあ捉え方を変えれば一番上からするとめんどくさいやつだろうな。そうね。なんか行く？何行く？が行こうかな。あ、これ育ってたらまだいいのか。クルルヤック、うん、ドスフロギーの35分5回。クルルヤックドスフロギー。あ、いや、これをほら育てればあれがもらえるんでしょう。クルルヤックがあれ？クルルヤックが買いか？うん。だと、地、地じゃない、川か。あ、いや、これはあの、ほら、育てればいいかなと思ったやつ。あ、いや、その、あれ、クルルヤックの、クルルヤックから取れるのは、上川だっけ？あの、それだけ知りたい。あの、いや、俺もちょっと欲しいなと思ったけど、その何かによる、あの、あれが。なんだっけ？ああ、その海藻だ。そうそうそう、ついでに取れるやつが。またどうぞ。クルルヤックって、なんだっけ？水。ああ、そっか、こいつあんまり属性通らんタイプか。クルルヤックとドスフロギの2体。あれ、無属性のあれ作ろうじゃん。2体の35分5回。うん、ほうほう。これにもう一体なんか弱いのがいれば、うん、それなりに、うん、それが多分一番美味しいとは思うけど、それプラス例えばドスバギーとかが多分一番美味しいけど、まあそれだったら移動時間も考えると2体がちょうどいいみたいな人もいるらしい。多分そこは多分人によるんじゃない。あ、まあそうよね。じゃあちょっと待ってね。ちょっとそれをもらう前提でちょっとサビクも貼っとくか。うん、攻撃4、見切り4までは積みたいな。なんか違う武器使おうかな。弓いいよ。弓でなんか適当に組んだのはあるんだよ。何作った武器？
東王宮グラディエンテ会。ああ、はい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 。いいと思うよ、グラディエンテ会。グラディエンテ会だったら。とりあえず、体術後、超会心、弱点特攻、うんうん、スタミナ急速回復、うんうん、通常弾、連射や強化、うんうんうん、がマックスかな、それぞれ。はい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 。あと、ま、回避距離アップにも。あ、あれがあったらいいかも。それ、ダメ段階か。いや、それはね、東急グラディエンテ回はいらないんだけど、弾道強化3か、まあ、もしくは2位だね。2位だったら、ま、いいかなって感じ。入れ替え技でさ、入れ替え技で、一番下の段、5番目の入れ替え技でさ、合力の弓書きと矢強化ってあるじゃん。基本、この両、この両方をね、使うんだけど。一番下、弓掛けと矢強化？そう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 。で、矢強化が1分半のバフで、合力の弓掛けが30秒なんだよね。で、矢強化が、物理 1.1、物理と属性 1.15 倍。で、合力の弓掛けが 1.1 倍物理だったかな？で、合力の弓掛けが30秒で、矢強化が1分半なんだけど、まあ、戦闘開始の時に矢強化かけて、早替えで弓掛け入れてる方の早替えの章に変えて、まあ、何回かに1回、その、矢強化を入れるみたいな感じで戦うんだけど、で、この矢強化が、その、超適正距離、ボウガンの、あれみたいな、ボウガンの適正距離みたいなのが、もう1段階上ができるんだよ、矢強化を使うと。その、超適正距離に入ると、その 1.15 倍ダメージが上がるっていう。で、この、矢強化のその 1.15 倍がかかる超適正距離の範囲がめっちゃ広がるんよね。弾道強化3を入れると。で、接撃瓶と強撃瓶があって、グラディエンテ書いて、グラディエンテ書いて強撃瓶打てるんだっけ？バリエンテ、ああ、そうか、強撃瓶打てるね。強撃瓶と接撃瓶のね、射程がね、同じぐらいに増えるから、強撃瓶が50発しか打てないからさ。強撃瓶打ち切った後も、強い。それ使うと、接撃瓶でも遠く打てて、さらに人輪磨きっていうやつを入れると、人輪磨きっていうやつが発動すると、接撃瓶の、ダメージ倍率が強撃瓶よりちょっと下ぐらいまで上がるから、そうなると、まあ、いい。いい。装填速度は2でいいんだ。装填速度は2でいい。でも、バリエンテだと、バリエンテって状態上備打てないよね、多分。打てる？いや、打てないか。ああ、打てなかったら別にいらん。接撃瓶と強撃瓶しか使わんから、まあ、強撃瓶最初使ってなくなったら、あとずっと接撃瓶つけてるだけでもいい。はいはいはい。からまあ、ぶっちゃけいらん。それが輝くのは、麻痺瓶とか、あと、メッキ瓶？元気瓶？わからんけど、あれがついてる時が一番強いかもね。スタン取った後、そのまんま、あれで殴れたりとか、強撃瓶とかで殴れたりとか。うんうん。が、まあ、強いから、まあ、あってもなくてもではある。バリエンテだったらね。うんうん。どうしよう、何つけようかな。もう攻撃6まで単純に盛るか。攻撃6にしよう。こっち。あ、1個しかない。ファイザー X ラスボス。ファイザー X ラスボス。ないわ。はい、じゃあ置いといて、飲みます。ありがとう。はい、おやすみ。明日何？明日遅。はい、わかりました。うん。うん。うん。8時半。はい。9時、7時。明日、休ますよ、もう。はい、了解です。これ弾道強化、弾道強化弾道強化開始
て、ね、よし、これでいいか、うん、報酬がいらん、報酬がいらんけど何をつけたらいいのかは俺もわからん。なんだ高級銃か、高級銃、飛び込み銃つけた、どかし電銃、装填銃、あーこの1スロー余るのだるいな。1スローの火力スキル欲しいよな、ほんとビビたるもんでいいから。そうね、誤差ぐらいで正直いいから。そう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 、そうなんよな。導入し、導入し、よし、星ウィリング属性使おうと。しかも5回死ねるじゃん、はい、攻撃6、体術5、見切り4、超回心3、弱毒3、速度3、3弾3、暴力3、装填2、妨害、再確認、オッケー。これで良 いよな、バリエンテの見た目かっこいいよな。え、これかっこいいね。あ、競争役グレートはないのね。ないですね、競争役グレート。まあ、なくてもいいよ、てか競争役なくてもいい。あ、そうなの。うん、実際うん、なくていい。俺もたまにしか使わない。うん。おすすめの食事もありますよ、ちゃんと。マジで。うん。それ、あれ入れてる？あの、対象玉。ああ、入れてるな。いや、それだけでね、1スロ余るんですよ。あの、お団子射撃術、お団子射撃術か、のやつ入れると、あれ、お団子射撃術とさ、踏ん張りがつくから、それだけでいい。あ、いや、ねえな。ああ、なかったら、お団子射撃術、お団子踏ん張り術のやつを食っとけば、対象時はいらない。で、お団子腹減らずってあるじゃん。あの、あれとか、あの、なんだっけ、あの、虹色の人玉取り取れる、バーキヒコとかさ、あの、金銀とか、あの辺の、あと、闘技場系のクエとか、あれやるとき、あの、お団子腹減らず食うと、クエスト開始から一定時間競争効果つくのよ。へぇー。で、あと、弓やるんだったら猫に、まあ今猫じゃないからあれだろうけど、俺も最近猫使ってないから、そうそう。上か。そう、猫の、あれなんだっけ、スキル、サポートコード、お供スキル違うわ。サポートコードか。サポートコードで、応援ダンスか。応援ダンスすると競争効果。はいはいはい。で、レベル1でもいいから、めっちゃ余裕があるんだったら、力の解放を装飾品でつけとくと、まず、そこまでやると、最初競争薬飲んで、競争薬が切れた頃に、
大体応援ダンスがかかるから、応援ダンスがかかって、それが切れた頃に大体その120秒だっけ、180秒だったか忘れたけど、力の解放の効果が大体発動するから、それだけで7分ぐらいはずっと競争効果ある状態で戦えたりはする。まあでもそれがあるとね、結構スタミナ管理が逆に頑張るんよね、切れた時に。はいはいはい。から、俺はそれがあんま好きじゃなくて、応援ダンスはソロの時はつけてるけど、もう何もつけてない俺は。この辺がね、結構人によって好みが分かれる。だからもうその7分以内とかでクエストが終わるようなやつだったらつけるって人もいるし、でまあこれを弓をやることによってあのスタミナが絶対にマックスになる人だまとりのルートを覚えるから。あと豪奢絶が結構スタミナ消費するから、最初はね豪奢絶じゃない方がいいかもしれない。頭に当てないとスタン取れないし、ステップしながら頭当てるの結構むずいんよな、なんだかんだ言っても。おこいつバグってるってこの犬。おいこいつゴミだろ。まだねこっち飛んでね。一歩前進。でここ飛び越えて。こっち行くと、だいたいこのルートでね、だいたい HP とね、スタミナマックスになるんですよ。はいはいはい。もらいます。で、ここのやつ取って、ここの壁際というか、で、これでも足んなかったら、ここにもう一個だけある、一応。ああ、はいはいはい。なんどっかで取り忘れてたりすると、これ取ると。ルルヤックから仕分けに行くか。依頼達成ね。結構弾道強化じゃない、矢強化のバフが結構目に見えた火力が上がるから、あの弓掛けよりもね、あのそっちを切れないように忘れないようにした方がね多分ね強い。めっちゃ構えてる。もうすげえあれだな。でこのエイムてか ADS ADS ではないけど ADS した状態で回避ボタンを押すとステップが出るよ。多分何もいじってなかったらチャージステップが出る、あのワールドと同じやつなんだけど。え、見て。なんかモンスターを見てる暇がね。熱い熱い。ナイスすぎそれ。頭ちっちゃいこいつ、マジでちいちゃい。しかもスタンしねえ、うぜえ。
ADS した状態でさ、何も押さなくていいからさ、回避ボタン押してみる。ADS、ADS、そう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 、それ、それ三河仕上げで、それの前半4フレーム、てか、この、ステップし始めた4フレームに無敵判定があるの。ああ、なるほどね。で、それが発動するとガキンって言って、ため段階が2位上がるの。はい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 。そのね。で、チャージステップだと、ステップするたびにため段階が1上がる。で、このミカシアギリだと、こうステップだけでは上がらないの。その代わり、ミカシアギリは、あ、来ちゃった。スタミナ消費量がね、少ない。はいはいはい。で、俺がいつもスタン取ってる豪奢舌は、スタミナ消費量が多い代わりにスタン効果がある。間違えた。ずっ。気をつけて。攻撃に備えて。お前こっち来んのかいそれ。あ、もうこれこの。あれつうまく三河仕上げで使うと何だったっけな、バサルモスのさスーパーフォーミングゴロゴロとかあるじゃん。おうおう、あれバサルモスの方に向かって避けると、無敵判定の時だけ、おうおう、その後の当たり判定を全部無効化するんよ。んー、その後に一瞬だけ無敵判定フレームあるんだけど、そのガキンじゃなくて無敵判定フレームで避けた場合は、当たり判定は消えないから、ゴロゴロに当たるんやけど、ガキンした時だけ、大丈夫っていう。なるほど。こいつね、拡散違うね。よいしょ。こいつ寄らない方が戦いやすいわ。俺も連射でやろうっと。よろしくね。すすすすす。説明してたけど、こいつは殺す。ああ、ダメか。うわー、間に合わねー、今の。ボシャまで撃っちゃった。ダメだ、Z 押しちゃうな。え、今の攻撃だったの？ブラシ。で、撃った後にマウス、俺サイドボタンにしてるけど、あれだとなんだろう、ライトボウガンだと爆発するなんとか榴弾撃つボタン。ああ、起爆榴弾？そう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 。あれ、射撃ボタンを押した後にあれ押すと降車が出る。たぶん。はいはいはい。で、死体、あったあったあった。
階段うん。で、なんかあの、すんげえ細かいさ、号車打つときさ、こう、なんて言うんだろう。打って、バシューンみたいな、こう、すごいテンポ悪いんだけど、あの、なんかね、うまく言えないんだけど、めっちゃ早く出るタイミングあるんよ。射撃ボタン、射撃した後、ほぼノータイムで号車が撃てる、バグなのか何なのかわかんないけど、そういうタイミングがあって、それを覚えるとめちゃくちゃ DPS が上がる。それを覚えなくても、DPS 高いけど、それを覚えるとちょっとした隙に号車が撃てる。ギザミに喧嘩売ってるって売ろうとしてるか正確には威嚇してる。死ね。離脱します。行くよ。間違えた。大切に使うわね。大事に使うね。今のそれバリエンテでダメージ最高いくらぐらい出た？一本で70とかな。ああ。それ属性指に変えると1本あたりが100超える。そう、なんかね
あの当たった瞬間、ああこれ強えわってなってか70でもさ、わ強ってなるやん。そうそうそう、あのね、3桁並ぶともうあの1本がさ、いくら出てるのか分かんなくなるんだよね、だんだん。え、この前やったのさっきの青柱だっけ、青柱に、この弓ちょっとスキル構成が違うけど、頭に打ったらや1本あたり150ちょっととか出る、がかける4とかで1回で、それをあのバックステップしながら打つだけで、基本的にソロだったらノーダメで殺せる時もある。やばいな。ソロでやってると、まずその敵が攻撃する云々よりもひるんだりとか、あの回避でダウンとかしたりして、基本一方的にやれるんよね。で、合間に麻痺瓶とか打ったりして、はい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 。だから多分ね、ソロの方がね、強さ分かる気がする、使い方が分かったら。はいはい。お、 EX 星5解放だ。11まで上がったか。うん。まあ、見返しのタイミングとかはもう正直体感で覚えるしかないと思うけど、うん、ただその見返しのタイミングが結構シビアだから、その太刀のあの見切りが16フレームなんよ。で、太刀の見切りの無敵時間の4分の1なんよね、要は。にその敵の攻撃の初弾を当てないと無敵にならないっていう仕様だから、方向とかもね、割とシビアなんよね。うんうん、ただまあ体感で覚えれば、あの敵の攻撃にね、当たりに行った方がね、最初はね成功する、見切りが。ああなるほど、ね、うん、あの突進とかだと後ろにかわしながらとか横にかわしながらとかよりも当たりに行った方がね最初成功するから、なんかそれでタイミング掴んだ方がねいい気がする。で、そのさっき言ってたのがさ、豪車の、これってさ、クモシって修練所来れるん？一緒に。無理なのかな？どうだろう。修練所来たらいるんかな？いないんかな？あ、いるやん。豪車がさ、撃って、これよな？この、弓横にして撃つやつ。これが普通に打つとパーンパーンって感じじゃん。で、これがステップの後じゃなくてもいいと思うんだけど、この打った直後にそうタンタンって打てるタイミングがあるんだよ。結構シビアだけど、早すぎると豪車しか出ないし、かっこいい。周りから見てるとこんな感じなんだよって。あ、かっこいい。それさ、地味にさ、あの、三河市のさ、その回避のところに近接攻撃判定あるやん。この、そうそうそう。結構地味にダメージあるよね、これね。いや、あれで120で見た瞬間、いや、近接意味なくねみたいな。で、これ、接撃瓶プラスっていう、あの、特性持ってる武器とかに変えると、さらにダメージ上がるんよ、地味に。まあ、わかりやすいのと、ナルガとかかな。俺、ナルガの武器強化してないからあれだけど、接撃瓶プラス、麻痺瓶プラスとかもあったりするけど、ナズチの弓とかだと、毒瓶にプラス、状態上にプラスがついたりとか、するんだけど。で、一番、実際、DPS が高いのが、この、まあ、連射だとあれだけど、これやって、これずっと繰り返すのが一番 DPS 高い。スタミナの消費マッハだけど。ステップして通常射撃豪射、ステップして通常射撃豪射。が一番、そうそう。そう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 。そのタイミングで、うまくいくともっと早く撃てる。そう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 。まあ、基本そのタイミングでいいと思う。不意にね、俺でも未だにあるもん、なんか不意にめっちゃ早く出たっていう時ある。そう、早いとさ、今みたいに豪車しか出ないんだよ。なるほどね。うん。
でもちゃんと絶対通常射撃も当てた方がいい。でそれを繰り返すとため段階4の一番ダメージが高い状態の雨状態を維持して撃てるんだよね。で号車の後にもう一回その号車ボタンを押すと号連射っていうのが出て、うんうん、で号連射まで撃つと号車と号連射はスタミナ消費が普通の射撃に比べて緩いから、あとその撃った後スタミナ回復するんだよちょっとだけ。からスタミナ効率はいいんだけどめっちゃ隙がでっかい。そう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 、これ今こうやって遊んでるだけでさ2万5000削ってるんよ。多分そろそろラスボス死ぬで。やっぱだって150、132、3本出てる。俺が最大ためまでやると165が4本だね。あ、188でした。やば。これが、あーでも、弓掛けしてないから多分もっと出る。201です。あと地味に覚えとくと役立つのが、うん、この何も溜めてない状態、こう移動してる状態からさ撃つときにさ、エイムしてから撃つと矢つがえるの分かる？こうあのエイムしてからクリックすると矢つがえるじゃん。先に矢をつがえてエイムしてすぐ撃つとめっちゃすぐ撃てるんだよ。先に矢をつがえるボタンを押して、マウスだったら左クリックを押して右クリックを押してすぐ左クリックを離すとすぐ撃てるよ。ああ、なるほどね。うん、これ覚えとくと、それだけで、スタミナ消費が最低で、すぐ溜まる。あの、溜め段階が。っていう、テクニック。普通に撃とうとすると、いや、つがえて、ちょっと時間あってから撃たないとダメだけど。うんうんうん。慣れるとね、マジでね、めっちゃ早くね、1段目打てるから。マジで、あの、配信見た方が早いかもしんないレベルでね、あの、早い、あれはね、めっちゃわかる。で、多分、あの、弓のなんかあの動画とかだと、あの上に飛んでなんか上からシュパシュパ打つやつの技が多分おすすめで紹介されてるけど、俺は個人的にねあんまり好きじゃなくて、あのスタミナをねめっちゃ早く回復するなんか鉄柱主義があるんよ、うん、俺はそっちの方が好き。でそのなんか上に飛んで打つやつだとさらにダメージ倍率かかって、今のさっきの201とかだったけど多分一発が220とか30とか出るようにはなるんだけど、スタミナ効率的にはね俺はねあんまり好きじゃなくて、で俺はいつももう三河市豪射舌早突き急速砲で、赤がだいたい合力の弓掛けで青が野球家にしてる。三河市豪射豪射舌豪射舌ない、もしかしてまだ。あ、まあ多分取って、あれクエストやらないとダメか。あれじゃない、あの 10種類作らないといけないやつもあるよね多分。あ、なるほど、ね、の種類。3段目は早突きの方がおすすめ。早突きがねそのスタミナ回復にまたちょっと役立つっていうか、敵がダウンした時にとかにさスタミナねえなってなって、その時早突きするとねちょっとスタミナ回復するんよ。で早突きしてるところに豪射舌とかあと状態異常瓶とか打つと、その分その状態異常にボーナスがかかるからヒット数
ガンナー扱いだから結局、状態異常が確定で発生するよね、あいつの蓄積値が。そのヒット数分発生するから、早付きはね、俺割と強いと。いろいろと作ってみるか。昔めっちゃ上手くいって、ノーダメぐらいの勢いで敵仕分けたとき、マジでファーンってなるよ。ディアブロスとかはもうほぼかわせるね、なんか、狩りすぎて。ソロでやってるとだけど、マルチだとやっぱターゲットが分散するから、なんかよくわからんタイミングでよくわからん方向に飛んでくるし、やっぱ当たるけど。だからそこがマルチでもやりやすいのはあれかも。ライトウォーガンとかだとさ、そのマルチの不意に自分にターゲット飛んできた時のさ、かわすの難しかったりするじゃん。最悪、無敵で耐えれるから、ちゃんとかわせば。はいはいはい。その分はあるかも。だからそれがない分、大きく動く技とかはないから、回避距離アップを入れない場合は、三河仕上げりだともう絶対にそのフレーム回避前提にはなる。で、ここは慣れてきて、拡散やり出すと、近接と同じ位置で常にフレーム回避をする前提になって、ちょっとやって疲れるっていう。なるほどね。うん。じゃあ、その代わり、大名とかも、雷拡散とかでやると、たまに人玉取り集めずにやったりするけど、普通に3分とかで終わる。ずーっとダウンしてるもん。たまに飛んでくる攻撃、三河足でフレーム回避して、麻痺入れて、で、合射術でスタン取ってってずっとやってると3分ぐらいで終わり。うまくいって3分ぐらいで、ちょっと被弾して5、6分とかで終わり。ヘビでやった方が早いんやろうけどね。あん。あんまり作業になりすぎるとな、急激に飽きるんだよな。それを上回ってるのがワールドだったよ。作業でこなさないとダメな作業量になると、多分俺もヘビーボーガン作り始めるんだろうけど。パンパンゼミとかね。パンパンゼミ。パンパンゼミまたやりてえな。パンパンゼミ楽しいんだよな。深く考えずにパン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 って言ってたら敵死ぬんだよな。あれ最高だったわ。ダメージ気持ちいいし、だんだんダメージが気持ちよくないかったからな、ワールドの時。たくさん弓は完全にワールドの時の三段ヘビに機動力があってガードがないみたいな感じだね。ではね、ぜひ拡散をおすすめします。あと余裕が出てきたら、無属性だったら王国騎士級紳士やってやつを作るのをね、俺はかなりおすすめする。あれか、盟友のやつか。そうそうそう、会心 10% って防御ボーナスが50あるから、まあ、防御ボーナス50があるからさ、あれつけてもノーリスクなんよ。豪害修羅。はいはい。豪害修羅のレベル1だったら、ノーリスクで、攻撃力プラス15になるから、で、豪害修羅の追加効果にそのスタン値増加があるから、めっちゃスタン取れるんよ。俺はね、めっちゃおすすめする。あんま使わないけど、属性作った後は。うんうん、毒性作るとマジビビるほど火力出る。遠くからしかも。で、青柱の頭に 164×4 とかがそこそこ離れた距離から出るんよ。
多分もっと火力に振って福間共鳴とかつけたらもっと出るんだろうけど、だから福間共鳴とかなしでそのキャラ火力が出るから、ボルボロスじゃないわ、なんだっけ、バサルモスか、バサルモスの転覚が欲しくてバサルモスずっと回ってた時に、バサルモス一番早くてなんか2分半ぐらいで枯れた、マスターランク、竜属性の拡散弓、はいはい、もう速攻胸壊してずっと胸打ち続けるっていう、胸と頭かでやると、バサルモスも胸と頭壊すと 140×で、拡散は1本矢が多いんよ、拡散は1本矢が多い代わりに、1本あたりが 0.85、 うん、になって、貫通弓が一番モーション値っていうか1本あたりのダメージは高いけど、まあ、貫通の性質上というか、まあダメージが出せる相手が限られてくるみたいな感じだね。うん、だ大名とかだと7ヒットしない。やっぱり。どっから打っても。せいぜい5ヒットぐらい。うん、だから、さっき、変えたんよ。連射の方に。で、全部が弱点に当たるわけじゃないから、頭とかだと1ヒットしかしないから、うん、1ヒットあたりは、170ぐらい出るんよ、貫通でも。頭に170、170の爪になんか40、40とかだから、それだったら 140×4 の方が強いみたいな感じになる。確かにな、なんか。だからね、弓ね、マルチと、あれでね、選ぶのが難しい。ソロだったら別に貫通でもそんな時間変わんないんだよ。なんか、頭から、ヤドカリのヤドというか、あれを通せる状態だと、7ヒットするんよ。うん。で、基本ソロだとさ、自分に正面向いてるから、ずっと頭から打てるじゃん。うん。だから貫通でも普通に強いんだけど、マルチだとまた違うし、逆にマルチだと貫通の方がいいとかも結構あるね。うん、メルゼナとかはそうだね。メルゼナとかが頭しか弾弱点ないから、ソロだったら連射でいいんだけど、連射の方が早いんだけど、マルチだったら頭当てるのに羽とか爪とかが邪魔すぎて、うん、だったら貫通で頭に2ヒット3ヒット狙った方が強い時とかもやっぱ結構あるね。それがね難しい、マルチ用となんかソロ用とでみたいな。うん、あとソロだと回避距離あった方がいいけど、ぶっちゃけマルチだとあんまりいらなかったりするし、動く敵だったら回避距離積んで超適正距離維持しながら追いかけながら撃つ方が強い時とかもあるし、であとなんかねあれらしい、クエスト貼った人のヘイトが一番高くなるんだと基本。クエスト主のヘイトが一番高くなるから、クエスト主、例えばクマちゃんとかがライトボウガンでやってて張った人だったら多分動くから回避距離あった方が良かったりとか、逆にそのチャークとかだったら多分あんま動かないから、逆にこう弾道強化減らせたりとか、多分ねそういうのはあるんだろうけど、まあそこまで突き詰め始めるともう果てがないので、だから、あれだね。結構、敵によってまして弓の選択が変わるって感じがする。うん。俺、まあ、使ってないのまで入れたら、1、2、3、4、5。35本持ってます。弓。35本のうち、35本のうち20本回避化してるからね、回避強化してるから。やば。でもまあ全部全然終わってない。もう回避適用させただけで終わってるやつもいっぱいあるしね。もう使うやつから強化してってはいるけど。ルナガロンの弓は強いよ。ルナガロンの弓は属性、氷弱点じゃないやつに使っても強いから。まあ、次作るとしたら、連射だったら、ルナガロンの弓か、
でも一番簡単に作れるのはやっぱ王国騎士級シンシアだね。あれは強い。マジで強い。しかも死なん。防御50は結構でかい。ワンパンラインが減るんだよな、防御50あると。いやー、ぼちぼち寝ますか。いいよ。ま、ほな、また、明日やな。明日かわからんけど。はい。はい、ほいたらまた。